させていただきます。藤井棋聖は本日行われた九陸杯第95期棋聖戦五番勝負第3局で山崎貴之八段に勝ち、棋聖の防衛を決めました。棋聖のタイトル通算5期獲得により永世棋聖の資格を獲得しております。それでは藤井棋聖お入りください。はじめに記念撮影です。藤井棋聖、手前のスチールカメラマンまで、目線をお願いいたします。続いて花束贈呈です。贈呈は本局の開催地であります万松寺さんよりお願いいたします。Thank you.
ありがとうございました。以上でこのセッションを終了とさせていただきます。続いて質疑応答です。主催の産経新聞様より質問をお願いします。産経新聞の田中です。藤井棋聖、本日は、防衛、並びに永世棋聖の資格獲得おめでとうございます。ありがとうございます。終局直後も お話をお伺いしたんですけれども、棋聖5連覇、さらに地元での防衛、さらにおととしこちらの方でも防衛という形を取られたわけですけれども、地元での防衛という形になったことに関してはいかがでしょうか。はい、本日はこの間のご退却ということで、やっぱり地元の方にも興奮でいただける機会になるので、今その小衣装によく来させたいという気持ちが対局前から強く持っていましたし、そうする結果として、この場所で、そうです、そういった、そうですね、結果を出すことができたというのは、すごく嬉しく、思っています。ありがとうございます。これも終局直後にお話したんですが、先ほど色紙で、永世棋聖という記号をしていただいた色紙を出されたわけですけれども、これまで何度も、棋聖、藤井聡太という形を書いていただいたんですけれども、その棋聖に改めて、永世という二文字が、加わったことに関しては、実感の方はいかがでしょうか。そうですね、あまり、すぐにこのルールというものではないので、あまり、そうです、まだ、そうですね、実感というのもそういうことは、そうです、ないんですけど、ただ、そうですこれまで、そうですね、結構、永世称号というのは本当に、そのまま自己時代を受け継いだような、お棋士の方が持たれるものというイメージがありましたので、そうですね、そうですね、今回、その永世称号、永世棋聖、前のことができたのは、そうしく思うところに、また、やはり、そうですね、今後も、本当にご長時間にわたってご活躍していけるように、また今後も取り組んでいかなくてはいけないなという気持ちも、同時に、持っています。ありがとうございます。同じく産経の文と申します。原美香でございます。すみません、蒸し返すようで、申し訳ないんですが、6月に八冠のうちのですね、一冠、叡王棋士が初めて今回タイトル戦ということになったんですが、それを3連勝で防衛という形で、終えたことについて、今の率直なお気持ちをお聞かせください。そうですね、その基本的には、一曲一曲、それぞれ頑張っていきたいというふうに考えていますし、そうですね、本曲においても、そういうふうに思って、望んで入りました。そうですね、
思い切り通してこう集中して出すことがまあできたかなと思いますし、またそうですね、そうですね、結構まあ良い結果を出すことができたことも、はい、嬉しく思っています。ありがとうございました。それでは他に藤井棋聖に質問のある方は挙手をお願いいたします。マイクを回しますので当てられた方は社名と氏名を名乗ってから質問をお願いします。読売新聞星野です。棋聖防衛並びに永世棋聖資格証おめでとうございます。先ほどですね、もうこんなに経ったのかというような気持ちが強いというご発言されてたかと思うんですけれども、まあ、周りから見るとですね、初めて棋聖を取られてから、まあ、この4年間で、まあ、非常にたくさん、言葉で語り尽くせないぐらいたくさんの出来事が一気に起こったなというような印象があるんですが、藤井棋聖にとって、まあ、改めてこの4年間というのはどういうものだったのか、ちょっと振り返っていただけますか。はい、本タイトル戦に出るようになってから、そうですね、やっぱりそういった、まあ、舞台で指すことの、そのまあ喜びとまた、まあ、重みというのもやっぱり今感じることがまあたくさんありましたし、またそうですね、その盤上と、まあ、今番外どちらにおいてもいろいろなこう経験を、まあ、することができたこういう年間だったのかなと思っています。それでは他に質問のある方は挙手をお願いします。瀬戸市役所広報の岡田と申します。この度は誠におめでとうございます。地元の瀬戸市民の皆様に一言お願いいたします。はい、そうですね、本当にこういつも温かくこう応援していただいてありがとうございます。今回こうして、愛知県で、このこういう良い結果を出すことができたというのも、私自身もすごく嬉しく思っています。ただ、そうです、来週にも、王位戦がこちらの名古屋にもありますし、また引き続き皆様に楽しんでいただけるようなご勝利が出せるように頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。他に質問のある方いらっしゃいますでしょうか。中日新聞の大山です。本日はどうもおめでとうございます。今回永世棋聖の称号を取られました。また、来週開幕の王位戦でも永世王位の資格がかかるという戦いになります。また来年度以降もですね、このまま順調に防衛が進めば、また衛星資格の取得ということがまた話題になってくるかと思うんですけれども、今後もまた衛星資格を一つ一つ積み上げたいという思いはどれほどありますでしょうか。はい、そうですね、そうですね、そうですね、今後の衛星もそうですね、この衛星消防がかかるという、まあ、シリーズになるので、そうですね、まあ、全力を尽くしてさせていきたいと思っています。そうですね、そうですね、この衛星消防を増やしてなんというか、まあ、行くというのはその、まあ、長期的なことになるので、まあ、それほどなんというか、まあ、普段からこう意識するということではないかなとは思っていますけど、そうですね、なんというか、まあ、一つ一つ積み上げていった先に、まあ、そういったものが、まあ、見えてくれ、まあ、くればいいかなと思っていますし、まあ、なんていうか、そう
まあ、同じように、まあ、しっかり取り組んでいきたいと思います。他に質問のある方いらっしゃいますでしょうか。朝日新聞の佐藤です。平成規制おめでとうございます。ご自分が手にされた衛星称号のことについてお伺いして、しまうんですけれども、これまでレジェンドの騎士たちが衛星称号を獲得し、保持し、名乗ってこられました。藤井衛星規制が、これまで、何と言うんでしょうか、藤井さんからしたら衛星称号の騎士といったらどなたというイメージをお持ちだったんでしょうか。はい、いやですね、衛星称号というのはやはりその羽生九段が、このタイトルで衛星称号を獲得されていますので、そのイメージが、自分にとっても一番強いかなと思います。ありがとうございます。改めてなんですけど、衛星称号を手にされた、気持ちをお願いいたします。はい、衛星称号というのは本当に、その長期的なその活躍が、問われるものでもあると思うので、今回、それを一つ、達成できたということを、嬉しく思っていますし、また、引き続き、長い目でいたときに、実力を高めて、活躍していけるように、今後も、取り組んでいきたいと思います。他に質問のある方。毎日新聞の新井です。衛星規制おめでとうございます。先ほど藤井規制もですね、衛星称号というのはすぐに名乗るものでもないからというご発言もあったかと思いますけれども、原則として周囲は周囲されるのは引退後という、原則というものがあるようなんですけれども、これまで歴代の方引退をする前に衛星称号を名乗られた方も、大勢いらっしゃるわけなんですが、藤井棋聖そのものはまだ21歳と11ヶ月なんですが、いつ頃衛星棋聖を名乗るかとかですね、そのようなイメージ、お持ちでしょうか。いや、そうです、それは全くそうです、考えてはいないですけど、これまで多分現役でその衛星称号を名乗られた方も、おそらく還暦を超えてからというケースが、ほとんどかと思いますので、私もまずはそういった、そこまでいけるかわからないですけど、長きにわたって、活躍できるように、頑張っていきたいと思います。はい、ありがとうございます。他に質問のある方、いらっしゃいますでしょうか。日刊スポーツの松浦と申します。おめでとうございます。昨日なんですけれども、前夜祭の時に武蔵川親方、元横綱の武蔵原さんなんですけども、来ていらっしゃったのを気づきになってましたか。はい、来ました。はい、現役時代は多分おそらく藤井さんは知らないですよね。そうですか。はい、今後ですね、藤井さん昔からちょっと相撲ですね、お見になったということもあったと思うんですけれども、今回山崎さんはじめいろんなスタイル その方が藤井さん横綱っていう、地位ではないですけども、藤井さんに対して攻めてこられると思うんですけれども、藤井さん自身は相撲の取り口としてどんな取り口で
できたいなという気持ちがありました。お尻もとか、なんかカッコリオスとかいろいろあるんですけども、イメージとしては、はい、いや、そうですね、どんな形でもその対応していけるという力をつけていくというのが大きな目標かなというふうに思っています。それはでも先手番でもそういう形ですか？あ、そう、あ、それはそうです。基本的にそうです。戦後に関係なく、そうです、やっぱりいろいろな展開にその対応する力が、そうですね、一番重要なものだなと、考えています。ありがとうございます。それでは恐れ入りますが、次で最後の質問とさせていただきます。どなたかいらっしゃいますでしょうか？アベマの藤崎です。平成来ておめでとうございます。お疲れのこと大恐縮なんですが、2問の質問させてください。もしですね、初めて棋聖を獲得した4年前に今戻って話せるとしたら、17歳の自分にどんなアドバイスや、エールやメッセージを送りますか？それではですね、本日全国の視聴者の皆さんが衛星棋聖を誕生を楽しみにしておりますので、衛星棋聖としてですね、視聴者の皆様に今後ろでですね、手を振っているカメラマンがいらっしゃいますので、ぜひ笑顔でお願いいたします。はい、本日の対局をご覧いただきましてありがとうございます。そうです、今回ですね、初めて衛星勝負、この衛星規制を獲得できたということを嬉しく思っています。またそうです、今月から始まる王位戦もまた、自分にとっては衛星勝負がかかる、シリーズにもなりますし、そこでもそうです、しっかり成長して、面白い将棋を見せるようにまた頑張っていきたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは以上で藤井棋聖の記者会見を終了とさせていただきます。藤井棋聖、お疲れ様でした。